はい、皆さんこんにちは。追いかきうまくなろうクラブのアドです。ということで本日はですね、人の体の描き方の続編をちょっとやっていきたいと思うんですけれども、以前ですね、追いかきうまくなろうクラブで人の体の描き方について、取り上げていたことがあったと思います。で、その時は写実の模写、リアルなところを模写して描いていたと思います。まあ、こんな感じで、まあ、やっていたんですけれども、で、この時に簡略化した骨骨マンっていうのを、まあ、描いて練習していた。で、何も見ずに、ここまで描けるようになったらやったっていう風な動画を一回上げていたと思うんですけれども、今回はこの時のやり方があまり良くなかったなというところも踏まえての動画になっております。今回はもっと簡単なところをやっていくという動画になってます。はい。で、僕的にもこの手順で練習するのが一番習得が早いと思われる練習法を順序立ててご紹介したいと思います。この左側に映ってるのはアートポーズっていうアプリになってます。でまずはプロポーションを覚えるということで、これは前回体の描き方でやった練習方法になってます。まあ、いろんな方法がある中で、丸描いて長方形1/2で腰をあたり取る方法か、もしくは僕はこれでやってます。全体がある中で、まあ、真ん中に腰、真ん中にこれですね、骨盤が来るっていう、これはもうベースとして置いといて、上肩くびれで1/3みたいな感じで取る。で、後々描いてるともう感覚で取れるようになってくると思います。なのでこのプロポーションをインプットする。まずこれ一つ目ですよね。なのでもうややこしいことは置いといて、体の全体の真ん中に骨盤が来る、はい、そこから1/2膝、もうそれぐらいでいいんじゃないかなと思います。あとは腕に関してもくびれに肘が来るとか、骨盤に手首が来るとか、手はももの真ん中ぐらいまで来る、もうこれぐらいでいいと思います。あとはもう本当に体で覚える。で最初プロポーションを覚えたら、この丸と四角で、捉えるという練習をするんですけども、なぜ前回の骨骨マンが全然練習しても描けなかったかというと、やはりこの空間描く感覚ということで、以前空間を描くっていう動画をアップさせていただいたと思うんですけども、あの動画まあ意外と関係ないように見えて、もう絵を描く、特にもうリアルに描きたいとかいう方は絶対に必要になってくる世界かなと思います。というのも、上から物を見た時にこういうねグリッドを描けるだけで、上から見た世界描けますし、人をいろんなアングルで描くところではもうかなり重要になってくると、これも僕が練習して思ったことですね。で箱を描く練習をしてから劇的に描けるようになったかもしれないです。何も見ないで描くということで言うと、例えばこの人でもグリッドの地面をまあ描けたら、この左側のこの図があったとしても、こんな感じでこの空間にこういう人を置くっていうことができますよね。なのでこの丸と長方形の何の変哲もない絵に見えるんですけども、この空間の中にこういう丸とこの正方形を立てれるかどうか、この襖みたいなのをね、この上から見たらじゃあこれ、下から見たらじゃあこれかっていうことで、もうこれは本当に丸と、長方形と足の裏しか撮ってないんですけども、いろんなアングルから人の体を描くっていう時のこれもベースになってくるかなと。これだと顔があって体があって向こうに足が向いているということで、すごく簡単に見えるんですけども、でこの箱を描くとか空間を描くというのもどうしてもややこしいという方は、もう模写をしまくってですね、感覚的に覚えるっていうのでもいいと思います。ただその模写をしまくるっていうのが余計時間かかるんじゃないかなというのが僕的に思うので、空間に箱を描くということさえ取得したらもう描けるようになるかなと思います。でこれを基本にいろんなアングルを描くっていう、もうこれがスタートかなという。で、ここからまあ正面横とか、こんな感じで丸と四角だけでこの左側のアプリでいろんなアングルを描いてみてほしいんですけども、その時に重要になってくるのはもうこの丸と簡単な正方形、長方形ですねだけで形を取るっていうことをどんどんこう感じていってほしいなという感じですね。この、奥に行けば行くほどこう見えなくなっていく感じとか、その辺も実感しながらどんどん模写してほしいなと。であとはこの頭の丸と胴体のこの長方形の重なりだけでだいぶね体の関係性は描けるかなと思います。で、その後いっぱいいろんなポーズをこのアートポーズ使って模写していったら練習になるかなと思うんですけども、この圧縮されている部分あると思います。例えばこの足のふくらはぎとか、もう隠れて見えない部分は、もも取って、足の甲を取って、でこの辺はもう最後に取るっていう感じの方が描きやすいかなと思います。このポーズもこの腕の部分、赤い腕の部分とか、圧縮されて見えてないところ、このふくらはぎとか、この辺は最後に撮った方がどうしてもね、この見えてないのに、例えば上から人を見るとこんな感じですね。頭と胴体でもう足なんか全然見えない、ただ見えないの気持ち悪いんでここ描こうとしてしまうっていうのが僕の癖、そこをなんとか我慢して、もうね圧縮されてるところはもう最後に描くということで、これは手前にあるものからもうちゃんとね描いていったら、奥にあるものも最後に付け足せばいいやぐらいの、こうやって付け足せばいいやぐらいの感覚でいった方が狂わないかなという感じです。思い切って手前にあるものから描く、はい、で、その圧縮とかも意識しながらこの棒人間丸四角人間から練習していってもらえたらなと思います。でその次にこの別アングルの予測っていうのがすごい練習になるなということで、ただここでも複雑に描くんじゃなくて、もうこの丸と、長方形の棒人間でいいので、この長方形棒人間を
書く。じゃあ次はこっちから奥側から見たらどうなってるかなっていうのを予測する。で、書いたら、ちゃんと答え合わせして、自分が間違ったところを書く。次この人だったら、正面からだったらどうだろうなっていうのを予測して、書く。で、答え合わせする。で、どんどんこう、棒人間で書けるようになってきたら、この筒とか、立体的な部分をちょっと付け足して、徐々にこの凹凸を、もう凹凸っても簡単な凹凸でいいので、それを覚えていきつつ、この問題、予測問題を自分でやっていくっていう。で、こう横から見て、答え合わせする。で、凹凸書きながら、凹凸を覚えながら、いろいろちょっと学習、いろいろしていってもらえたらと思います。例えば、手が外側向いてるときは、この小指の部分から取ったら、あ、取りやすいなとか、腕は肩から、肩甲骨から連動して動いてるなとかですね。で、親指のところだったら、この親指のこの部分から取ったら取りやすいなとか、そんな感じで自分の中に豆知識というか、ポイントを、植え付けていくということです。ここまでが、体の書き方の練習のもう最速の手順かなと思います。プロポーションと丸と四角で取るっていうところで、その補助になるのが空間を書くっていうことですね。基本的な本当に簡単な遠近法とか、水平線の位置とか、自分がどこから見てるか意識するとか、そういう基本的なところを本当に簡単なことなんでね、ちょっと時間割いて空間のところをちょっとでもかじるとだいぶマシになるかなと思います。で、ここまで来たら、あとはあれをね、練習するのみっていう感じなんですけども、最後に重心について調べていきました。なんか重心を動かすとかね、コントラポストとか、もうそういうこと言われても僕はもう全く意味が分かんないんで、一回重心をウィキペディアで調べると、その点を支えると、全てを支えられる点のことを重心というみたいです。その物体の重さの中心という感じですね。例えばこのシーソーがあって、両サイドに同じ重さの重りがあったら、中心が重心になると。でもこの横の球を外すと、ここが一番ね、支える起点になるというか、ここ支えないと傾いちゃいますよね。なのでここが重心になったということで、その点を支えると全てを支えられる点っていうのはすごく分かりやすいところかなと思います。で、これを人の体に例えると、例えば人がいてお辞儀してると。これちょっとしんどいですよね、この体勢。もっとしんどい。もうこの体勢で立ってる人いたらもうえげつない。もうどういう筋肉してんだっていうことで、この時は頭の方にも重心が行ってしまっているので、倒れないとおかしいですよね。なのでこの、不自然な状態が、まあ、ポーズとしておかしなイラストということになるかなと思います。普通倒れますよね。もしくはもうここね、支える、もうバットかなんかで支えてあげると立つと思うんですけど。なので、重心っていうのは支えないといけないポイントっていうふうに考えたらいいかなと思います。で、それを考えた、踏まえた上で、じゃあ自然なポーズにするとどうなるかっていうと、こんな感じですよね。これぐらいですかね。こんな感じでしゃがんで、この辺に重心持ってきて、ここでバランス取ったら、自然なポーズになったかなと思うんですけど、これ、ウェブサイトでちょっと見つけたんですけど、CG クリエイターに一番ありがちなミスっていう記事でした。これ、左側は重心が、ね、そんなに動いてない、バランスも取れた重心だから、しゃがんでてもすごい自然ですよね。お尻を突き出して、体勢崩れないようにしている。で、この右側のやつは、お尻ね、後ろに突き出さずに、ただ頭をね、前に倒してるので、普通倒れるでしょっていう運動になってます。普通倒れるでしょっていう体勢の時は、重心が前に動いてるのがわかるかと思います。まあ逆に倒れそうな分、この重心が前に来てる時の静止画を描いたら、動きのある絵ということになるのかなと。なのでね、重心っていうものをこう見える化してくれてる分かりやすい絵になります。何か物を持つとかでも、なんか普通にね、この人間が直立してこの箱持ってたら、この箱めちゃくちゃ軽いんだなと思う。編集段階になって今見るとですね、この人腕曲げてるので、もう腕曲げれてる時点で腕筋だけで持てるレベルの箱っていうことになっちゃうじゃないかということに気づいてしまいまして、これはおかしいんじゃねと今更ながら思ってしまいますね。なので、詳しくは、ちょっとこっちの方がリアルに近いかなと。腕をね、伸ばしきって体で持つと。ということで、まあ、これを今差し込んでおきますので、まあ、こっちの認識でちょっと見てもらえたらと思います。と思うんですけども、例えばこの箱を持たせた時に、後ろに沿って、頭の重さを後ろに持っていって、持たせるだけでこの箱重そうに見えたりとかしますよね。これ箱ない状態だと、この人後ろに倒れるじゃねえかという感じですよね。この倒れるじゃないかっていう不自然な状態に箱持たせるだけで倒れてないということは、この人は、ね、この箱はこの反り返しても倒れないぐらいこの箱重いんだな、まあ、まあ重いなとかね、そういう感じで重心っていうのを考えるだけで、なんか絵に重さが加わったりするっていう風にね、書いておりました。なのでこれは僕はもう一回も考えたことないジャンルだったので、すごい面白いなと思います。片足立ち、これね、重心、これだと右に倒れちゃうんですけど、どうやったら倒れないかなとか、まあ、自分で片足立ちしてみてもいいと思うんですけど、この絵の中で、バランス取ってみたりとか、実験してみたらいいかなと。で、そのバランス取る上で、この肩のラインと骨盤のライン、ここで結構ね、バランス取ってるなということで、そこで出てくるのがなんかコントラポストっていうね、
ことになるみたいです。はい、コントラポストってなんやねんということなんですけども、コントラポストというのが、体重の大部分を片足にかけて立っている人を描いた、状態を指すということで、肩や腕やが尻や足の軸からずれているということで、まあそのどっちかに体重をかける状態ということで、ということはそのどっちかに偏らしているということは、どっちかが休憩しているということなのかなと僕自身は解釈しているので、このコントラポストが起こり得る時っていうのはリラックスしている時なのかなという感じですね。どっちかが力抜いてるからこそこれ成り立つんじゃねえかということで、よくね、女性のセクシーな立ち方とかの時になんか用いられるみたいですけど、こうやって机で勉強してる時とかもね、どっちかリラックスしてたりとかするかなと。ここに線が右側にギュンって集まってますよね。肩と骨盤のラインが。この場合左足の方に体重が、重心がかかってる。まあ、左足だけしんどいというか、体重かかってる状態だと思います。これね、自分で立って確かめるとすごくわかりやすいかなと思います。で、その他この壁に持たれる時とかも、なんかそれに近いような感じがありますね。こういう時も、体重かける時は、その体重かける側の足が突っ張って、これだとこの壁に押し当てて、ちょっと楽な感じですけども、左足と、背中にはちょっと負荷かかってますよね。ということで、この重心とか、どこに体重かかっているかっていうのを意識するだけで、ちょっとね、重みを感じらせれるかなと思います。逆に動きをつけたいときは重心のバランスを崩すということで、今崩れてないんですけど、自分がその動きをつけたい進行方向の方に重心をこうずらすというか動かすと、まあ倒れちゃうんですけど、倒れたりとか。足で支えたりとか、ここの左からドンって剣突きみたいなしたとしたら、この状態だと、でもこれもいい失敗例かなと思うんですけど、この状態だと多分真ん中ら辺に重心かかってて、もっと前傾姿勢でもっと膝が曲がってるようにかけたら、この人がね、前についたような絵になるかなと思います。この辺僕が下手ないい例ですよね。で、特にこの手もね、見えないと気持ち悪いんで、最初こうやって描いちゃうし、足もこうやって描いちゃうし、とにかくもう圧縮を避けたいっていうね、これは僕の癖というか、これを修正頑張って無理やりやったのがこうです。なので苦手な方も、僕も苦手なんですけども、もうこの手前思い切って書いて真ん中の圧縮部分はもう書かないっていう風にしたら自分が書きたいアングルで書けると思います。これを書きたかったんですけども、体がこっちに持っていくっていう、ね、ことです。これがまあ重心についてでした。で、あともう一つだけ、あともう一つが、箱の書き方にちょっと通ずるんですけど、レンズの違い。によって見え方が変わりますという内容で、で今回この例えば左と右の立方体の違いはこんな感じです。カメラがあったとして、遠くからこれだけの画角を入れてるか、もっと近くからカメラで写してこれだけの画角を入れてるかということで、近くからねたくさんの視野が入るもの、広角レンズっていうと思うんですけど、広角で撮るとパースがきつくなりますということで、手前の縦の高さと奥の縦の高さ、この左側はあんま変わってないと思うんですけど、右側はもうこの手前と奥がめちゃくちゃギュンってなってますよね。これがきつくなるっていうことです。広角レンズになると。うん、で、これのいい例が、例えばナルトの絵とか、これよくありますよね。足めちゃくちゃちっちゃくて、顔これぐらいの大きさっていうことで、これはかなり圧縮率強いと思うんですけども、広角レンズで撮ったらこんな感じになるかなと思います。その分近くでサスケ見てるような臨場感がね、与えられると思うんですけど。ということで、この広角レンズ、僕自身も模写してた時とかも、この広角レンズと望遠レンズの違いがわかんないんで、人のプロポーションとか当たりの取り方が全然変わってくるのはなんでなのかっていうふうにね、ずっと、苦しまされてたんですけど、このレンズの違い理解するとすごくわかりやすいかなと思います。多分普通の望遠というか普通のカメラで撮ったらこんな感じに見えると思うんですけども、圧縮率が高くなるとこうなるっていうことで、スケール感もなんかいい感じになってるかなと。ナルトはこういうのが多いですよね。こういうのが多い。まあ簡単に言うと、より手前にあるものはより大きく、奥にあるものはよりちっちゃく、もうこれだけでいいかなと思います。すると臨場感のある、目の前で見てるような感じになるということで、もうこの辺がもう人の体を描くっていう時に重要になってくることかなと思います。で、今見ていただいたらわかると思うんですけども、模写する上ではもう何の問題もないと思うんですけど、プロポーションとか守ったらいいと思うんですが、自分が描きたいような、思い描くようなアングルで人を描きたいとなると、どうしても、空間を描く時の、まあ、箱をいろんなアングルから描けるみたいなことがもう関わってこざるを得ないんじゃないかなと思います。でもアニメ好きの方とかはね、本当にアニメ模写しまくってそれを習得してるとは思うんですけども、ということでここからはもう自由に、資料をなるべく見ずにね、描くっていう練習になります。ということで現段階での、今学んだことを踏まえるとこれぐらい描けるようになったということです。なので今振り返ったようなことを学習する前はこんな感じでしたね。これが限界。これはもう本当にプロポーションとかこの時点で筋肉の骨格とか勉強してやってみたんですけども、結局ね、空間の描き方がわかんないから、いろんなアングルになると描けないという状態でした。でですね、その筋肉の勉強とかしてないにもかかわらず、簡単なプロポーションと簡単な形取りと、
そして空間の取り方みたいなところ簡単にかじるだけでさっきの人の書き方がこれぐらいグレードアップされるということで、もう本当に筋肉の詳細は全然理解してないんですけども、簡単な凹凸を抑えるだけでちょっと人っぽくなるよねっていう、ここもさっき学習した圧縮とか、この人の顔の方向だって人の顔の描き方の簡単な取り方をやったからね、これぐらい簡単にできるようになってるかなと思います。あとはもうウルヴァリン仮面かぶってるんでね、詳細描けなくてもそれっぽくなるかなと。まあこれはちょっとチャレンジングなアングルですけども、手前にあるものは大きく、奥にあるものはちっちゃく、ウルヴァリンが殴ろうとしてるとこかなという、で後ろ姿とかちょっと猫背気味のね。何が言いたいかと言いますと、とにかく順序立ててシンプルなところから勉強した方が絶対に早いんじゃないですかという提案になっております。ここは左のフィギュアの模写なんですけれども、これでデザインを落とし込んで、あとは自分が描きたいねウルヴァリンを描くと、ここは重心をまだ勉強してない時の絵になります。まあでもうまくいってる方かなと。これもそのすごいウルヴァリンが止まって見えると思うんですけども、これももう少しね、この左足を多分畳んで、この体が下半身よりも右にずれてたらすごい動きのある絵になったんじゃないかなと思います。これね、バランス取れすぎててもすごい重心が真ん中にある絵になってるから動きがないのかなと思います。まあ、習って初めてわかることかなと。はい、これとかすごくいい悪い例なんですけど、上から見てるウルヴァリンを描きたいとなった時に、上から見てるはずなんですけども、足が見えてないのが気持ち悪いんで、足をね、描いてしまってるから、結局足が短いウルヴァリンみたいになってるんですけども、こんなにね、太ももを見せない、正面を向いて下向いてるウルヴァリンなのか、上から見てるウルヴァリン描きたいのか、全然曖昧な状態で、あ、こんなことになっちゃうということですね。まあ、総じて、動きのない絵になってますということで、はい、今ご紹介したところが今回皆さんにお伝えしたかった人の影を、人の体の描き方の続編ということで、今回は以前やったみたいに筋肉の描き方とかも細かいところを一切ね、触れずに、一番こういう練習がいいんじゃないかなっていうのを、アニメ私塾さんとかもその他いろんなウェブサイトサーフィンして僕自身が、思ったところをまとめさせていただきました。まだまだこれは一部ですし、僕自身も全然習得できてないかもしれないんですけれども、今のところ自分が練習してみて、これが一番時間の短縮になるかなと思いますので、皆さんもぜひね、基本的な簡単なところから入っていっていただければ、無駄な時間を過ごさずに済むかなと思います。何も見ないでもある程度描けるようになりたいという人へのメッセージというか、過去の自分へのメッセージという感じです。でその他いろいろ調べると、このね、ピクシブっていうアニメーターのイラストを上げるサイトあると思うんですけど、そこで、この人がねもうめちゃくちゃ分かりやすくまとめてくれたので、アニメ私塾さんもうすぐね終わっちゃうんで、それ終わったらこっちに進もうかなと思います。でまだまだ今回ね大まかなところのご紹介になってたと思うので、次回は手の描き方とかね、足の形の取り方とか、もう早速ウェブサイトで調べていろいろと、まとめていっておりますので、次回はこの全体のところからちょっと細かいところを見ていこうかなと思います。でその後は、服のシワちょっともう一回おさらいしたいなと思っております。ということで本日はもうここまでとなっております。ということで皆さんも体の描き方ぜひ勉強してみてください。まあ、これをやると、まあ、似顔絵、デフォルメ似顔絵にもまあ通ずるところはあるかなとは思うので、基本的な、まあ、キャラクター表現の勉強という形にはなってますので、僕もこれを続けつつ、まあ、似顔絵の早描きもね習得する練習動画を上げていけたらと思います。それでは本日はここまでとなっております。皆さんもねお絵描き楽しんでいただければと思います。応援しております。ということで、では次回の更新もお楽しみに。それではさようなら。